どうも動画です。今日はこの後キムチ鍋をするので、関係がないかもしれないけど、韓国語で、雪の花ウクレレ演奏してみます。下手くそです。그대 와 코코 있네요. 손 마주잡고 밖에 있는 것만으로 눈물이 나는구려. 바람이 차가워 가까워오네요. 조금씩 흐리 그 위로 그대를 보내야 했던 계절을 오네요. 지금 오래 주는 고추바람 보며 함께 있는 이 순간에 내 모주고를 당신께 주고 싶어. 이런 가슴에 그대 안아요. 약간 긴 바람 내가 아니에요. 이렇게 웃게 사람한테 그저 내 맘이 이렇게どうもどうも動画です。今日は飯盒で、キムチ鍋を作ります。燃えない箸を買いに行こうとしてたら、韓国好きな恋女房がですね、この韓国の箸と韓国のスプーンをくれました。私物だったんですけどキャンプで使っていいということでくれました。でなかなか韓国のこのスプーンとか箸をキャンプで使ってる人を見たことないので、ちょっと面白いなと思ってます。割と長めで、箸なんかちょっとこう平らな潰れた感じで面白いなと思います。なんで燃えない箸が欲しかったかっていうと、やっぱりこれで焼肉なんかしてたらですね、木の箸だと
先っぽがちょっと燃えたりする時があったので、燃えない箸が欲しいなと前から思ってました。トングなんかがあれば全然大丈夫なんですけど、ない時はですね、こういう箸があったら便利かなと思います。でスプーンの方もこうやって長いので、鍋なんかをこう混ぜるのにすごいいいなと思います。ただ長いので、これが折りたたみが、折りたたみができても割と折りたたみのものって壊れやすいので、長いけどこれはこれでいいのかなと思います。先っぽしか。これです、飲んでもいい？うん。薄いかな。でも全然大丈夫。美味しい？うん。見つかった。ねえ、したかったね。バーベキューはないの残念ながら。辛いきね、食べれんと思うよ。いただきます。今度でも。ちょっと薄かろう。うん。ちょっと薄いね。はい。あ、まあ、うん。でもこれぐらいやったらリュウセイも食べれるんじゃない？ダメかな。ここに網を置いてやろうか。うん。肉も全部入れちゃう。まだある、豚肉やったら。ベーコンもある。チーズでやろうか。うん。
サリ麺うん、あるよ。先サリ麺する？なんで？その後だってリュウス。もう一個じゃあ入れようか。うん、先に作ろう。韓国のインスタントラーメン、サリ麺っていうの、我が家では時々鍋物の締めに出てくるんですけど、今日はキムチ鍋に入れてみようと思います。初よね、キムチ鍋サリ麺。だって入れてんけね。割ったがいい、割ったがいい。これ豆板醤とか入れたらいいんじゃない？ダメ？まあ悪くないと思うけど。ねえ、あるうち。うん。入れてみようか。入れる？うん。味が薄かったので豆板醤を入れてみます。薄いのに辛いみたいな感じになる。うん、まあいいか。食べれる。箸は思えんけど熱いね。熱い。そうやろうね。亡き木のみんな世の中木の箸なんやね。なるほどね。音までしたらいい。ね、音までするか。食べてみます。
美味しい。薄味だけど豆板醤で喉が辛いのになぜかお湯っぽい感じの美味しい韓国ラーメンですキムチ韓国ラーメン。キムチ鍋のことチゲちゃん。鍋が全部チゲ。じゃあとりあえず成功ということで。それでは、笑うと負けよアップ動画スタジオ、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。